わあ、もう着いた？おじいちゃん軍団が来たよ。炭持って。ねえ、まだ寝てた。寝てた？あ、そう。空の。ほんまや。おはよう。あ、しーちゃんほら見て。お手伝いしましょうかって言ったら。おはようりなちゃん。よいしょ。よいしょ。お芋。よいしょ。オッケー。うん、これで。美味しい。私ね、アンパンマンしか興味ないから6個やな。じゃあもう1個か。ふふー。食べて。美味しいよって。おいしいよ。どんな味する？甘い？甘い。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 美味しい？めっちゃ美味しそうやん。どんな味？おいしい。美味しい？美味しい？これおいしいよ。
甘いよ。甘いね。ママ食べたらうんうん。うんうん。二人ともこんな食べるの初めてじゃない。リナはあれやけど。シュータこの間から食べやすいやでもこの間も二口ぐらいしか食べへんかった。い。暑いでり。手伝いましょうか。俺は大丈夫よ。玉ねぎが美味しいよね最近。ちょっとやりましょうちょっとやるんやったらこっちや。これだったら仲良くできるね。これはやめとこうかな。リナ。